動しておりますカモンと申します。演舞作品は大阪アンセム。カモンとあなたでこの夏の始まりを最高に楽しみ尽くしましょう。それでは踊っていただきましょう。カモンの皆さんです。どうぞ。ありがとうございます。ご紹介いただきました大阪より参りましたカモンと申します。我々普段大阪で活動しているんですけれども、皆様大阪と聞くとですね、うるさい街だなとか、騒がしい街だなとかよく言われるんですけれども、はい、そうなんです。そのイメージおおむね合っております。うるさくて、やかましくて騒がしい街から、我々やってきてるんですけれども、そんなやかましい街もですね、僕たちそんな大阪が大好きで、そんな我々が大好きな地元を大阪アンセムという楽曲に乗せまして今から踊らさせていただきます。午後お昼一発目精一杯騒がしくさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。それではドカンと一発ド派手にいこうか。